ーションをきれいにしてくれてありがとうございます。まあ、掃除も指導員も仕事やからな。関西から引っ越してきてやっとこっちにも慣れてきたわ。そうなんですね。ここは資源物がきれいに分けて出してあるので収集がはかどってはかどってはかどってとっても助かります。そうか、嬉しいな。うちらも収集が早いと助かるわ。そうそう、最近なステーションがちょっと古なってきてな。これ何とかならんか。ああ、それやったらゴミステーション整備補助金っていうのがありますよ。こういうステーションを設置したり修理する費用が補助してもらえるんですよ。へえ、そんなんがあるんやな。ええこと聞いたわ。そうそう、話変わんねんけど、今日ペットボトルとかプラスチックの違反物が出ててな。これはなんであかんねん。これはストローとかタッパーとかおもちゃが入ってますね。これも同じプラスチック。なんであかんねん。容器包装リサイクル法っていう法律があって、それ自体が商品として売られている。例えばこういうおもちゃとか葉っぱとかストローはプラスチックでも収集できないんですよ。なんかややこしな。わからなくなったらゴミ出しルールブックを見てみてください。それでもわからないときはクリーンセンターに電話するか呼んでくれたら出前講座も行っておりますので。ああそうか、わかったわ。今日ええこと聞いたからな。ちょっとアメちゃんやるわ。アメちゃんいいんですか。いいんです。